い、こんにちは。今日はですね、梅雨を乗り切るために切り戻しやっていきたいと思います。これからどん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 雨が多くなってきて、気温も上がってきます。高温多湿になってくるんですよ。高温多湿になると何がいけないかっていうと、株元が蒸れちゃう。株元が蒸れることによってお花が弱ってくる。そして病気になりやすくなる。害虫がつきやすくなる。なかなか梅雨を乗り越えることができなくて枯らしてしまうってことがあるんですよ。はい。なので、できるだけその植物を高温多湿から守ってあげるために、梅雨を乗り越えやすくするために切り戻しっていう作業をやっておいた方がいいんですよ。はい。ということで、今日はペチュニアだったりカリブラコアだったりマーガレットで、ロベリア、ラベンダー、いろいろな植物で実際にこういうことをやるんですよっていうのをお見せしていきたいと思います。はい。実際にこうどのくらいの株だったら切り戻しをした方がいいのかとか、これぐらいだったら切り戻しが必要がないんですよっていうのもお伝えしたいと思います。はい。なかなかね、何が何でも切り戻しをしなきゃいけないっていうわけじゃないんですね。なので全部まとめてお伝えするのがやっチャンネル。運気が上がると風の噂が流れつつあるやっチャンネル。チャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いします。やっていこうと思います。いってみましょう。どうぞ。さあ、一口に切り戻しといっても、ね、わっさーって大きくなっている株、これほら、さすがに切り戻ししないと株元の風通しが悪くなっちゃう。ほらほら、こうやってなってるから、しだれるよりも大きくなっちゃってるから風通しが悪くなるんですよ。こうやって、そうすると蒸れちゃってますよね。蒸れちゃうし、病気や害虫も発生しやすくなる。で、ほら、うどんこ病もすでに発生してますね。これは分かりやすい。葉っぱが粉吹いてるのがちょっと分かるんじゃないかな。ね、もうすでにうどんこ病出ちゃっていますね。っていうふうにね、高温多湿の時期、梅雨時期ね、特にやっぱりうどんこ病なりやすいんじゃないかなと思います。白い粉が吹いちゃってますね。これは困った。はい。って言って、こうやって分かりやすくね、病気になっちゃったりするんですね。で、例えばそうだな。まあ、ロベリアもありますよね。ね、株元の風通しが悪くなっちゃう。やっぱり同じように病気や害虫にやられやすくなってしまう。っていうことがあるんですよ。さあ、じゃあ早速やっていきたいと思います。こんなにお花が咲いていて満開なのに、切り戻すなんてものすごくもったいないと思うんですよ。僕もね、実はあまりやりたくない。ただ毎日毎日雨が続いてしまう、日照不足になってしまう、あとは高温多湿になってしまう。結局長い目で見ると、今のうちに切り戻した方がいいんですね。株が元気なうちに切り戻すと、3週間から4週間もするとまた満開のお花を楽しむことができるんですよね。ペチュニアの場合特に成長が早いので、だから弱ってから切り戻すんじゃなくて、まだまだ元気なうちに切り戻してあげるっていうのが一つのポイントになってくるんですよね。皆さん我慢して弱ってから切り戻しちゃうと、なかなか新芽が吹かないね。結構経験あると思います。なので、もう梅雨は梅雨でしょうがないと割り切ってしまう。鉢の縁に沿ってカットするっていうのが一般的ね。もったいないですよね。これバッサリ行くのが勇気ないよって方、一枝一枝カットしてもいいんですよ、丁寧に。ただ僕みたいに鉢の数が多いと一本一本やってられないね。さすがにやってられない。なのでちょっとバッサリパターンからね、見ていただきたいと思います。一枝一枝カットする場合どうやるかっていうのもね、しっかりお見せしますので。幅広い、やっチャンネル一番幅広いから、本当ですよね。ちょっと喋りが多くてうるさいかなって思うかもしれませんけど、幅広い。平野レミもよく喋る。さ、まあ、そんな感じで、これが一番早いんですよ、言っても。そうすると、うどんこ病かかってましたよね。風通しが悪い、うどんこ病にかかる。一株のペチュニアがうどんこ病にかかると、隣のペチュニア、やっぱりうどんこ病が移ります。だから、早め早めの対策っていうのがすごく大切なんですね。
ね、悪くしない、弱らせないっていうのが大きなポイントになるんですよ。ね、先ほどもちょっと言ったんですけども、株が弱ってから切り戻しすると復活までに時間がかかります。ものすごい時間がかかる、ね、そういうものなんですよ。で、僕はこれ初めての切り戻しなんですけども、早い方はね、もう2回目の切り戻しとかやってる方いるんですよ。すごいですよね。すごい。満開になってお花が終わったら切り戻しね、また満開になってお花が終わりかけてきたら切り戻し、ね、切り戻しをすることによって花がら摘みもちょっと軽減できたりするんですよ。っていう、本当にね、上手い人ほど早め早めの切り戻しをする傾向があると思います。で、真ん中付近ね、今周りをカットしたんですけども、まだ残ってますよね。真ん中付近残ってるからカットしちゃう。お花は咲かせててもいいんだけどね、ついでにこう取っちゃいましょう。で、こう伸びてますよね。伸びてる枝もこれね、カットしてあげる。で、カットすることによって摘心と同じ効果が出るんですよね。ここ伸びてる枝をカットすると、カットすると脇芽が出てくるね。脇芽が出てくるから、次咲いた時にさらにボリュームアップした株が出来上がるっていう、こう一石二鳥だったりするんですよ。はい。なので、そういった意味でも、梅雨を乗り切る、高温多湿から守ってあげる、病気や害虫から守ってあげる、さらに次の満開の時ボリュームが出るね、いいことだらけなんですよ。はい。3週間から4週間ちょっとお花が楽しめなくなっちゃって寂しいなーって思うかもしれませんけどね、できましたね。はい、こんな感じでカットしてあげると風通しが良くなってバッチリ。あれですよね、葉っぱが生き生きしてて元気じゃないですか。元気だから、こうやって下葉がね、下の方の葉っぱがまだ緑で生き生きしているうちに切り戻しをしてあげる。そうすると元気だから、葉っぱがたくさん残ってて光合成するから、天気が良ければ多分3週間もするとあっという間に満開になっちゃうんですね。はい。ということで、もしうまくいかないなって方いたら、やっちゃんペチュニア育て方で基本的な育て方っていうのをしっかりね、しっかりやってくださいね。基本が大切になります。さあ、続いて下葉がね、枯れてますよね。結構下葉枯れてるんですよ。なので、こういった下葉はちゃんと取ってあげるのね。今ちょっと時間がないから全部が全部やりきれませんけどね、結構下葉が枯れてて蒸れた葉っぱあると思うので、それは丁寧に取ってあげてください。さあ、例えばですよ、今みたいな切り戻しをやったとしても、これが10日ぐらい前ですね。戻ってくるんですよ。ちゃんと復活してくれるんですね。で、こちらはもう一株。ほら、10日ぐらい前だと思います。もうね、つぼみがかなり控えてるんですよ。だからおそらく3週間経つとね、3週間から4週間かな、満開になっちゃうんですよ。あっという間に満開になっちゃうので。なので、こう今比べちゃうとね、寂しいなー、何にもなくなっちゃったなーってなるんですけども、はいね、こうやって成長してくれますので、思い切って切り戻しをする。そうすると株元、風が吹いてきます。株元まで風が入りますね。蒸れにくくなる、病害虫からこう守りやすくなるね、病気や害虫の被害に遭いにくくなるっていうことなんですよ。さあ、もうちょっといきますよ。もうちょっといくから待っててね。
今、ね、切り戻しをしました。うどんこ病にもなってましたよね。なっていない場合でも病気や害虫の予防や対策してあげるんですよ。なのでハンドスプレーでも何でもいいんですけども、手袋、ね、手袋、長袖、あれだったらゴーグルとマスクつけて、お薬弱い方はちゃんとやってください。今回中身はお水ですよと仮定しておきます。葉っぱの裏側がだいたい7割から8割。あとは、ね、葉の表面っていう感じですね。はい、ということで切り戻し&病害虫の予防退治ということで、はい、これで完璧、梅雨を乗り切ることができますので、ぜひやってみてください。もう一パターン、ちょっと次考えてみましょう。切り戻ししなくてもいいパターンですね。先ほどお伝えしたように風通し、株元の風通しが重要になってくるんですよ。さっきと違ってまだまだ大丈夫ですよね。ボリュームが出ていないので、これぐらいだったら切り戻ししてもしなくてもいいんですよ。ね、何も全部が全部切り戻しをしなきゃいけないかって言ったら、そんなことはない。例えばラベンダーね、これぐらいだったらまだまだ風通しもいいし、無理に切り戻しをしなくても大丈夫かなっていう感じなんですよ。で、例えば切り戻しはしないにしても、どうせ雨だしね、お花がきれいに咲かないんですよ。で、仮にこう、なんだろう、大雨が降ったりとか梅雨時期毎日雨に当たってしまうと、お花が弱ってしまうんですね。で、弱った花、他の隣のお花とか葉っぱに行きます。そうするとこうべちょべちょ腐ってしまうんですよ。で、こう腐ったみかんじゃないけどね、こうこのお花が腐って隣にくっつきます。そうすると隣のお花も腐っちゃう、そのお花がまた隣に移っちゃうっていうこともあるので、もしそういうことが気になるんであれば、先端ね、あまり深く切り戻さなくてもいいんだけど、お花だけをこう摘み取ってあげるような感じで、これもいいんですよ。一石二鳥というか、お花のべちょべちょが解消できるのと、ね、先端を切ることによって枝数を増やすことができるんですよ。だからこう梅雨明けぐらいですかね、1ヶ月ぐらい経った時にまた満開になろうって時にボリュームアップした株が出来上がるっていうこともあるので、ね、このどうかなって迷った時はやらなくてもいいし、先端だけ切るっていう方法もあるんですよ。はい、なのでこの辺はもうお好みでいいと思います。はい、いいんですよ。梅雨が乗り越えられる自信があるんだったら、そもそも大きい株を切り戻ししなくてもいいんだけど、多くの方はね、僕も含めて、普通はこのジメジメの時ね、病気や害虫にお花がかかっちゃってうまく梅雨を乗り越えられないんですよ。なのでそういった意味でもね、こう切り戻しってすごく効果的なんですよ。だからみんな梅雨前に切り戻しをやるっていうね。はい、あ、そう、ちなみに切り戻しは梅雨前だけにやるとかじゃなくて、ほらまた大きくなるじゃないですか。梅雨が明けて例えばね、しばらくするとあっという間に株大きくなります。そうするとやっぱり梅雨時期じゃなくても株元ってどうしても蒸れますよね。日本の夏は暑い。だから切り戻しは自分の好きなタイミングでいつやってもいいんですよ。ね、いつやった方がいいですかって思う方、いつやっても大丈夫です。はい、自分のタイミングで、あ、そろそろ切り戻しだなって感じの時思ったら、はい、好きなタイミングでやればいいと思います。はい、なのでちょっと今時間がないので、全部やりきれませんけど、こんな感じでね、先端をカットしてあげる、お花全部落としちゃう、枝数増える、次の満開が楽しみっていうね、簡単な摘心、切り戻しとは言わないけど、
先端だけをカットしてあげるっていう方法もあります。はい、でこのタイミング、お花がなくなったタイミングで、またさっきみたいに病気や害虫の予防や退治やってあげるんですよ。シュッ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 ってやってあげると、はい、また病害虫のリスクから守ることができますので、ね、こんな感じ。お花が咲いてる時にハンドスプレーやっちゃうと花にシミができるんですよ。ね、経験あると思いますけど。なのでこうお花がないタイミングでお薬をやってあげるっていうのは、まあ、そういった意味でもいいかなと思います。はい、でラベンダー、ラベンダーもお花はもうほぼ終わりですよね。狭いなそうすると、まあこれどっちでもいいんですけどね、どっちでもいいんだけど、どっちにしてもまあラベンダーお花が咲かないし、暑い夏を乗り越えてもらわなきゃいけないんですね。でこのぐらいの株になると来年ものすごく咲いてくれるんですよ。1年目より2年目のラベンダー、まあ、すごく咲いてくれるから、こうやって切っちゃえ、半分ぐらいに切っちゃえばね、大丈夫。来年綺麗な株でたくさんのお花咲かせてくれますので、はい。どうしましょうか。次々ちょっと行ってみましょうか。こちらはね、オステオスペルマム、ラベンダーもそうなんですけども、春に買ったラベンダー、オステオスペルマム、思うように大きくならなかったし、思うように咲かなかった方いると思います。わかります？全然大きくならなかった、あまり綺麗に咲かなかったって方、どちらもやっぱり1年間育ててあげると翌年すごい綺麗に咲くんですよ。春に買って春に咲かせるってね、なかなかラベンダーやオステオスペルマムだと難しかったりするんですよね。でマーガレットも育てるのが上手だったらあっという間に大きくなって、あっという間に満開を迎えることができるんだけど、そのマーガレットですらちょっと調子を崩してしまうと春に買った苗が春の満開を迎えられなかったっていうこともなくはないので、ね、もしそういう方がいたら、あ、そういうもんなんだなって思ってもらえれば、気楽に考えてもらっていいかなと思います。冬を越えて次の春ものすごい大きくなりますから。もうざっくりで、今回このオステオスペルマムなんてもうめちゃくちゃ強いんですよ。だからもうどこで切っても大体大丈夫。どこかの茎からもう自然に脇芽をどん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 出してきて、あっという間に大きくなっちゃうんで。でこちらもそうなんですけども、古い葉っぱとか古い枝、枯れちゃった枝あるから、そういったものはできるだけ丁寧に取り除いてあげて、病気や害虫のこう住処をなくしてあげる、風通しを良くして枯れ葉を落として綺麗な状態に保ってあげると、はい、うまく夏を越せますので、ね。でオステオスペルマムも1ヶ月とか1ヶ月半前に切り戻しした大きな株があるんですね。ちょっと見ていただきましょうか。よっと、はい、こちらがあれですね、2年目のオステオスペルマムになります。今このぐらいだとしても1年経つとだいたいもうこれより大きくなっちゃいますね。2ヶ月ぐらい前に、1ヶ月半かな、2ヶ月ぐらい前に一度バッサリ切り戻ししたんですよ。だけどまた大きくなっちゃった。じゃあどうするかっていうと、まあもう1回ぐらい切ってあげてもいいかなね。もう1回ぐらい切り戻してちょっと梅雨に備えてもいいかな、どっちでもいいかなって感じではありますけどもね。はい、っていう感じで切り戻ししてもすぐにこうやって復活しますのでね、安心してやっちゃってください。オステオスペルマム特に強いので。さあね、こんなになります。ロベリア満開ですね。ロベリア満開。そして動画でもお見せしましたよね、マーガレットの切り戻し。僕の場合は結構株元からバッサリ切りましたよね。ね、やっちゃんマーガレット切り戻しで探してもらえれば
マーガレットの切り戻しはね、マーガレット単体でお伝えしてますので分かると思います。切り戻し後ちゃんと復活しています。何株かな、4株5株6株ぐらいやったけど、どれも元気に復活してます。これでもう簡単に梅雨を越すことができますよね。これもそう、はい、こんな感じでマーガレットもバッサリいっちゃう。で、地上のマーガレットもやっぱり同じ要領で大丈夫なので、はい、やってみてください。そのまんまだとやっぱり株元蒸れちゃって弱っちゃうからね、思い切って切り戻し。じゃあですよ、ロベリアどうしようかって思っちゃうんですよね。こんなに満開で咲いていて、うんもったいないですよね。逆に、じゃあ逆に切り戻さない？ね、切り戻すにしたら最初のあのペチュニアみたいに鉢の縁に沿ってバッサリ切っちゃうんですよ。で、上の部分もこう丸くドーム状にバサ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 切ってあげればまた復活しますのでね、ちょっと今回やめましょうか、もったいないから。ロベリアもうちょっと咲いてくれると思います。はい、なのでじゃあ今回これはやらないパターンね、切り戻しやらないであえてそのままにしちゃおうかね。本当はやった方がいいけどね、ほらみんなと一緒、やっちゃんもやっぱり切り戻しは極力したくないんですよ。もったいない、かわいそうというかね、お花をもうちょっと楽しみたいなーなんて思いがあるので。さあ、そうするともう一パターンだけね、これ最後にしましょうか。切り戻しと言ってもちょっと先ほどのね、最初のペチュニアとはなんか違うなーっていう、スーパーチュニアですね。サントリーさんのペチュニアと PW さんのペチュニア比べた時に、サントリーさんの方がふわーってなりやすいですよね。ふわーってなって早めに満開を楽しめることができるかなっていうイメージがあるのと、 PW さんのはこう力強い、ぐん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 伸びるから早めにふわーっとした早めの満開っていうよりは、なんだろう、ん？力強さがある。で、例えば地植えにするのにどっちがいいかなって言ったら、雨ざらしとか地植えに強いのは PW さんかななんてイメージがありますけども、やっぱりね、どちらもどちらでね、いい面がありますよね。なので今年すごくね、 PW さん、サントリーさんの苗育ててるんですけども、それぞれ良さがあって面白いななんて思いつつ、がっしりしてますよね、がっしり。 PW さんの苗ガッチーンって、サントリーさんの苗はふわーふわふわふわまあ僕の言い方かもしれないけど、なんとなくそんなイメージがあります。はい、皆さんはどうだろう、どう考えてるかななんて思うんですけども、はい。で、これもバッサリいってもいいんだけど、バッサリいくのがちょっと怖いなって方は、こうやって丁寧に一本一本ね、もしマメな方だったら丁寧にカットしてあげるんですよ。そうすると切り戻し直後の見た目はね、すごくいいんですよ。ね、バッサリやっちゃうとどうしてもほら、葉っぱが途中でちぎれてしまったりとか、見た目が悪くなっちゃうんだけど、節と節の間で丁寧にカットしてあげると、これは本当見た目っていう意味ではすごく良くなります。なので、まあ楽しみ方はね、人それぞれだから、何が正解で、何が不正解とかないんですよ。まあ僕が何パターンかお見せしますので、あ、こういうやり方あるんだなとか、まあ自分に合ったやり方ってこっちだなとか思いつつ、好きなようにやってみるといいと思いますね。それとなんかコメントでいただくんですけども、やっちゃんみたいにボリュームが出ないんですって方、インターネットのいいとこでもあるんだけど悪いとこでもあるんだけど、みんな上手に見えちゃいますよね。みんながモリモリで、もう花満開、真ん中から隅から隅までお花で覆われている、これ、上手なお花、上手に育てている方とか、やっぱりこう目につきやすいんですよ、ネットって。だからみんな上手に育ててるな、私なんか真ん中お花がないんだけどとかなっちゃうんだけど、それはそれで個性、個性だから
そういう、それはそれで楽しんでいいと思うんですよ。真ん中お花がついてなくたって、モリモリじゃなくたって綺麗に咲いてればいいじゃんってね。例えばね、これお見せしましたけども、形もほらちょっとまだ乱れてますよね。ね、だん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 整えてはいくんですけどもね、ちょっと乱れがちですよね。でも元気に咲いてくれて、こうやってお花咲かせてくれて可愛いじゃんって。だからモリモリだけが全てじゃないの。ネットに惑わされたらダメ。そうすると私とあの人違うって言って、違うの、人と比べちゃダメ。自分が楽しむためにお花やってるのに人と比べたらダメね。ね、ということで、はい。で、ついでに言ってしまうと、こうほら真ん中付近枝がビョーンって伸びてるので、このところ切ってあげるんですよね。こういうところ、どうかな、こう真ん中付近切るじゃないですか。お花がないでしょ、今お花がなかったじゃないですか。でもこれ切ってあげるのね。そうすると今切りました、丁寧に切りました。そうすると脇芽が出てきますね。脇芽が出てくるから、次咲くときにこの辺もボリュームアップしてお花が咲きやすくなるんですよね。だから焦ることもないし、まあね、最初からうまく育てようっていうのもね、なかなかね、少しずつ慣れていけばいいんじゃないかななんて思いますし、はい、そんな感じでっていうね。こうやって丁寧にカットすることによって脇芽の成長を促して、次の満開の時モリモリに咲いてくれると。うんね、そんな感じ。この PW さんの苗の方がぐんぐんいくね。ぐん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 育っていく。どうだろうな、早めの満開でふわっとさせたいんだったらサントリーさんで、屋外放置でもいいし、強肩でぐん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 育てたいなって時に PW さん。ざっくりね、ざっくり言うと、あ、そうそう、それはともかく、PW さんとカインズのコラボ商品でブルーベリージャムとかラズベリージャムって僕が紹介するやつ、あの品種はすごくまとまりやすいですよ。まとまりやすいし、受精は強いし、庭に地植えしましたので、そのどれだけ雨ざらしに耐えられるのか、地植えに耐えられるのかっていうのを見ているので、その辺お伝えできると思います。あれは強いね、先端切ってあげる、脇芽が出る、ボリュームアップする、で周りさっぱりする、風通し良くなるね、元気な強いモリモリの株になります、強を起こしてくれますっていうな風にね、なりますので。でこれも見てわかると思うんですけどもね、切り戻しが遅くなっちゃうと下の方が弱るんですよ。だから切り戻したはいいけど枝だけになっちゃったって方は、ちょっと切り戻しのタイミングが遅いのかもしれないですね。ね、だから切り戻しした時にできるだけこう緑が生き生きしているようなね、状態になるような早め早めの切り戻しが大事になるかなと思います。そうすると復活早いんですよ。カトチャンネルのカズくん、すぐ切り戻す多分ね、もう僕がこれまだ1回目なんですよ、切り戻し2回ぐらいもうやってると思いますよっていうぐらい、こう早め早めなんですよ。先手先手でこうどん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 やっていくから、もう元気なうちに切り戻す、早めに切り戻すから、もう3週間するとやっちゃもう満開になったよっていう、すごいよ。はい、まあ、そんな感じですね。はい、できました。今回はこれね、最初の切り戻しバッサリやりましたね。最初の切り戻し、もう一本一本やってられないからバッサリやりました。で、例えばちょっとバッサリやるの勇気がいるよって方は、今みたいに一枝一枝カットしてあげるっていう方法でもね、時間に余裕があれば、
まあ、そっちの方が見た目が綺麗ですよね。特にほら、隅こういう風になっちゃうからね。これはこれですぐ隠れるんですよ。すぐ隠れるんだけどね、どっちがいいかなっていうのは自分次第でね、やってみるといいと思います。はいはい、ということでですね、今日はいろいろなお花の切り戻しやってみました。どうですかね、本当に最初初めてやるときとかすごく心配になると思うんですよ。ただまあ10日か2週間、ね、ペチュニアだったらこうやってこうさらにボリュームアップしてモリモリの株が出来上がります。早い人だったら3週間、遅くても大体4週間ぐらいで満開にすることができます。ただもう一回お伝えしますよ。切り戻した時に葉っぱがあまりにも少なくなってて、ね、枝だけに、ほとんど枝だけなんですって方はやっぱりあれが遅くなっちゃう、復活が遅くなっちゃう傾向があります。だから早め早めの切り戻し覚えてね、何事もこう悪くなる前にやってあげる、もったいないけどねっていうのを心がけるといいと思います。はい、そんな感じで、やっぱりスプレーね、うどんこ病がすごく多くなると思うので、やっぱり病気の予防だったり、もうすでに出てる場合だったら、うどんこ病の治療になるようなハンドスプレーでもいいし、ね、お薬自分で薄めてもいいし、そういったものを使ってあげるとかなり梅雨を乗り越えやすくなります、ね、僕もね、やっぱりあまりおすすめはしたくないんですよ。これ売り上げナンバーワンっていうからね、僕も一番紹介しやすいかななんて思って紹介してるんですけども、いろいろなハンドスプレーあると思いますね。だから、まあ、自分で農薬、まあ、僕の場合はこれ使ってると一瞬でなくなっちゃうからね、殺菌剤とか殺虫剤を自分で薄めて使ったりはしてるんですけども、そういうものをやってあげると結構下葉の蒸れもだいぶ防げるし、病気も防げるし、変なもう梅雨時期の嫌な害虫も防げるしね、補助的な役割としては特に梅雨時期かなりね、有効的に使えますのでね、ちょっとお薬に頼りつつうまく梅雨を乗り越えられたらいいんじゃないかななんて思いますけどもね。結局ロベリア切り戻さないね、簡単ですからね、やりたい方はやってください。あのペチュニアと同じ要領なので、はい、そんな感じで今日も切り戻しの動画撮ってみました。最近アジサイの動画ばっかり出してて、やっちゃんペチュニアどこ行ったの、ペチュニア見せてください、梅雨ですよ、切り戻してくださいって方多かったと思うので、はい、今年も撮ってみました。どう、あ、そうそう、これちょっとお伝えしたい。僕ね、バシバシハサミで切ってたじゃないですか。特に感じるのがペチュニアってウイルス病に僕3年連続かかってるんですよ。ね、あのウイルス病ってあるんですよ、ね、どっかあの例えばアザミウマだったりハダニだったりアブラムシがそのどっかから病気を持ってきてくっつく、でくっついた時にハサミ使うじゃないですか、でこっちで使うじゃないですか、こっちで使うっていう時にもし一つがウイルス病だった場合うつっちゃう可能性があるんですよ。でウイルス病って治らない病気なんですね。でどんな症状ですかって言ったら、あの YouTube でやっちゃんウイルス病とかで検索してもらうと2年前の動画出てくるんで、あれ多分ウイルス病だと思うんですよ。であの YouTube じゃなくてもいいんですけども、ペチュニアウイルス病とかで検索すると、あ、なんとなくわかると思います。お花の模様が変だったりとか、葉っぱの先端がちょっと縮れちゃったりとかね、ちょっと様子悪いな、成長も遅くなったりするんですよっていうことがあるから、消毒してるんですね、一本一本で。これを言っちゃうと、ハードルが上がっちゃうか、あまり伝えたくなかったというか、そこまで
そこまでしなきゃいけないのって言うんじゃなくて、一応伝えときますね。ウイルスを不活性化するから、もうハサミ一つ切るごとに消毒してるんですよね。うつっちゃったら大変だから。で、僕の場合ほら50株とか60株もっとペチュニアあるかもしれないからね、もし病気をうつしちゃったら大変なんですよ。1株2株3株5株ねぐらいだったらほらそんなに大きなリスクはないんですけども、1つウイルス病になりました、全部広がって60株ウイルス病になりましたっていうと治せない病気だから全部ダメになっちゃう。だから僕の場合は一応ビストロン10っていう消毒ね、消毒液使っています。で、まあ、どういうことかっていうと、黄色い液体なんですね。黄色い液体を1対1に割るんですよ。これを半分で、お水半分で、何分以上かな、10分以上浸しておくとウイルスが不活性化して、ということでね、ハサミ増やした毎年ちょっと増やしてます。なぜなら3年連続ウイルス病にかかっちゃったから、ペチュニア、カリブラコアで、結構ウイルス病で悩んでる方って実はいたりするんですよね。僕もあまり気にしてはいなかったんだけど、やっぱり YouTube 始めて皆さんにお伝えするとか、あと自分自身お花と向き合う時間がすごく長くなって、あれ？あ、これが噂のウイルス病なんだなっていうのもだいたいね、年々分かってきたんですよ。はい、なのでこれ使ってます。お店で売ってないから Amazon かな、なんかネットで買ってるんですけども、1,200〜1,300円で、送料がやっぱり1,000円ぐらいかかっちゃうから、ちょっとね送料がかかるから高くなっちゃうので、代用としてはキッチンハイターを2分とか3分同じようにつけておくと、それでも消毒できるよっていう記事を見たことがあるので、字幕で出しておきますね。はい、キッチンハイターでも代用できるそうです。高いで、液体はね古くなるまで何回でも使えるから、まあまあ1本あればしばらくは使えるんですけどもね。そんな感じで消毒してるんですよね。なんかあれもやらなきゃいけない、これもやらなきゃいけないだとあんまりね、ハードル上げたくなかったから、あまりちょっと お伝えする機会少なかったんですけども、消毒はやるに越したことはないかなね。ハイターで代用できればね、そんなん高くないですし、はい、やってみるといいと思います。何かをお話ししようと思ってたんだけど、何だったか忘れちゃったな。あ、思い出した。あれだ、ハサミをライターで消毒するとかあるじゃないですか。あれはまあ消毒できるらしいんですよ、ライターの熱でも。ただ刃物傷むからあんまりおすすめはしたくないかなって思います。はい、そんな感じで、どうでした。だいたいある程度これでお話できたかななんて思いますけども、ということで終わりたいと思います。1時間10分喋ってます。お昼のチャイムさっき鳴りました。にゃんこのコーナーありますので、まだあるんかーいっていうね、にゃんこのコーナーありますので、見たい方だけ見てください。チャンネル登録、いいねボタンでよろしくお願いします。終わろうと思います。本当にそれではバイバイピシ。にゃんこのコーナー始まるよー。おはや。すごいな、本ちゃんの威力。あ、そうそう、これね、トレニアインスタグラムとツイッターグリーンスナップでは写真載せたんですけども、これほらほら見て、スーパートレニアをね、60センチプランターで冬越しして、カッターナイフでちょっと切り刻んで、土ごとちょっと植えてみました。ほら、だから夏ここがブルーの爽やかな色になったら、ほんじゃごめんね、すごい綺麗になると思うのね。だからちょっと楽しみにしてて。あ、ポテトバッグ、ポテトのさあるじゃん、じゃがいもホリホリしたのね。ちょっと待ってて、あ、ちょっと後で紹介します。じゃがいも、もう掘らなきゃいけないんだけど、やることいっぱいあるな、追いつかないな、どうしよう。だから
とにかくそのじゃがいもはね、どうしようか、今やっちゃう、今やっちゃおうか、思いつきで、思いつきにも程があるよね。それとツイッター、インスタグラム、フェイスブックで載せときますね、そのじゃがいもほりほり。ポンちゃんかわいいね、ごめんね、お話に夢中になっちゃったお父さん。そして赤レンガ倉庫行きます。2022年6月18日の土曜日、やっちゃんとカトチャンネルも一緒に行くことになりました。で、山かなファームさんとか、なんかね、 YouTuber 無料相談所みたいなね、ブースができるらしいんですよ。で、僕は別に一般人だから、その YouTuber に会いに行きます。はい、なので僕も行きますので、よかったらぜひぜひということで、はい、遊びに行きます。赤レンガ倉庫ね、ということでお願いします。その辺も Twitter、Instagram、グリーンスナップで載せときますね、詳細ね。はい、せっかくなんかなかなかない機会なので行ってみたいと思います。初の試みですよね、そんなのね。普段はほらカメラの前で独り言を喋り続けてるから、いや、わかんない、何の実感もわかんないですよ、僕。本当にこれ本当にね。じゃがいも見ようか、ほんちゃん、じゃがじゃがって。いや、これ本当の話なんですけど、あんまりね、こう予定を立てたりしないから、思いつき大切だから。それでで、今回ポテトバッグなんですけどね、2個種芋植えたんですよ、動画で紹介してますけど。だけど1つしか発芽しなかったんですよ。これね、僕が悪くて芽出ししなかったのね。ちゃんと芽が出てきたのを確認して埋めなきゃいけないんだけど、動画の都合上先に埋めちゃったので、だから1つしか出なかったから、あの取れる量も当然単純計算で半分になっちゃうからね、それは許して。芋傷つけちゃったらあれだけど、分かりやすいでしょこの方が。よっよっ、何月に植えたんだっけ。どうだろうね、初めてだから分かんないんだけど。おちょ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 、ポテトバッグ、ポテトバッグ見て、映ってる、私顔は、顔映ってない、ちょうどいい、うまい、2年やってるから。雨だね。あ、ほら見て、ほらほら、あ、すごいじゃん、食べれる、あ、食べれる系だわこれ。ほら、もうちょっとあるんじゃない。1本枯れちゃった。あれ、どんな感じ。あ、こんな感じ、あ、こんな感じ。え、どうこれ、取れた。映ってる、取れました、ポテトバッグ、あと小芋ちゃんがついてる。こんなもんかな。ちょっとね、雨ざらしでずっとやってたから、肥料も何もあげないし放置してたから、あ、どうなんだろう。あ、これ種芋か、これ親の種芋だと思う。で、これが親で、あ、できた、美味しそうじゃない。5個取れた。はい、ということで今回のあのポテトバッグちゃん、てててて、んポテトバッグって感じで、一応5個取れました。これ美味しそうなのがね。で、せっかくだから、じゃあもう1個開けてみようかな。もう1個あるんですよ、動画覚えてる方。その方はすごい、慌ただしいな、雨降ってきちゃったじゃん。物事思いつきでやるもんじゃないよ。思いつきは思いつきで大事なんだけど、あんまりこう思いつきでね、雨とかあるから。で、今のがあのポテトバッグで作ったやつね。で、最初にもこう植える時にも説明したんですけども、この土って燃えるゴミとして捨てられるらしいんですよ。土ではないのか、正確に言うとね。だから、まあ、
その捨てれる材料プラス放っておいてもジャガイモが取れるっていうことがコンセプトだったから、まあこんな感じでした。で、僕がいつも使っている花ちゃん培養土、花ちゃん培養土はもう育てることに特化しているもの、当然燃えるゴミとしては捨てることができないからやっぱり有利だとは思うんで、それだけはお伝えしておきますよ。こちらは2本出ました。で、いくよ、一気にいっちゃうよ。はい。よ。同じ種芋ね、同じポロシリって言ったかな。で、そのじゃがいもを使って、おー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 、面白いぞ。で、今回こちらは2株ちゃんと育ったから、その辺はちょっと頭に入れておいてくだされ、くだされ。これ種芋、種芋、親の種芋ね。これこのこれから全てが始まりました。あ、ね、にゃんこがいない。ほんちゃん、ほんちゃん、にゃんこのコーナーだよー、おいでー。あ、来てくれた、ここおいで、ここ来て、あ、ここ出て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 、偉いね、ちゃんと呼べば来るもんね。お利口だ、ほんちゃん。チュール2倍。チュールに2倍あげる、今日。おいで。雨降ってきちゃったね。で、あ、取れた量は？いや、極端に変わらないじゃん。逆に、ポテトバッグがすごいと思う。個人的には、花ちゃん培養土の圧勝かなって思ってたんだけど、あ、ほら、何個だろう。1、2、3、4、5。あ、9個。はい、これ花ちゃん培養土、見える？で、こちらがポテトバッグね。1本腐っちゃったから1株分、こっちは2本育ちました。あ、こんな感じ、すごい美味しそうじゃん。美味しそう、美味しそう。こっちが花ちゃん培養土、こっちはポテトバッグ。はい、ということで、プランターとポテト、プランターとポテトバッグで、両方とも、あ、すごい美味しそうですよ。本当に美味しそう。できました。無事できました。ご報告でした。ご報告動画。でね、あ、今のね、にゃんこのコーナーですから。ほんちゃん。ほんちゃんってね、すごい甘えんぼ。もうにゃんこの中でもね、もうダントツ1位、甘めん坊だから。ほんちゃんおいで、てってて、ってて、ってほんちゃん、ほんちゃんご飯食べよっか。じゃあ行こう、おいでおいで。あ、軽トラ来てビビって行っちゃった。こうしてにゃんこはあのビビってどっかに行ってしまいました。おしまい。本当にニャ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 。